洗濯機取り付け専門キューハイグループ株式会社代表取締役の岩田と申します。お引っ越し先で洗濯機の取り付けに困った場合、15年のキャリアと実績がある私にどうぞお任せをください。24時間いつでも対応が可能です。適切な料金とサービスでご満足いただけますように最大限の努力をさせていただきます。現在の状況や料金に関しては、どうぞお電話でお問い合わせをください。